こんにちは。今日はビッグサイズのプルオーバーを作っていきます。簡単な編み方でビッグサイズにして作っていくんですが、カジュアルな感じと、あと少しエレガントな感じもして、とても着やすくなっています。作り方は肩のラインからまっすぐ編んでいきます。最後に短い袖を作って出来上がります。とても簡単で可愛く出来上がるので、よかったら試してみてください。今回私が使う糸はこのダイソーさんのリサイクルコットン。この糸はこんな感じでちょっとゴワゴワとしています。ちょっと肌触りが良くないので、できれば違う糸を使って編むことを考えてみてください。私は今回この糸を集めてみたんですが、必要な量集まらないので、これでこの代用として編んでいこうと思います。で、この他には、これはセリアさんのきらめきコットン 20g でコットンとポリエステル。その他には同じくダイソーさんのエンジェルコットンカラーナンバー19、カラーナンバー1、カラーナンバー10、カラーナンバー8、カラーナンバー11。こんな感じがシンプルで可愛く出来上がるかなと思っています。で、シンプルなデザインで作っていくので、いろんな好みの糸で作ってみてください。で、この糸はダイソーさんのリサイクルコットン 100%。色はサックスブルー。で、この色は今年ないと思うんですが、いろんな色があるので、お好みの色で作ってみてください。で、これは2、3年前のもので、まだ 50g 入っている時のものです。今年からは 40g になっていると思うので、最後に出来上がってから 40g に換算してお知らせしたいと思います。で、50g 約120メートル。材質は綿 100%。使用かぎ針の目安は6号。これを今回は7号で編んでいきます。他にはマーカーととじ針を使います。で、これはで1ミリちょっとぐらいに見えるかと思います。で、こんな感じの糸で編んでいきます。追加なんですが、もう一色使っていこうかなと思っています。これもダイソーさんのリサイクルコットン。色はホワイト。40g で約96メートル。使用かぎ針の目安は6号。これを使って編んでいきます。まず鎖編みをしていきます。この時の鎖編みはちょっとゆったりと編んでいきます。あれば少し太い針を使って編んでいくと便利です。で、この鎖編みは数を数えないで、だいたい65から70センチの鎖編みをしていきます。この長さは肩のラインと、あと二の腕の3分の1から4分の1ぐらいを覆う長さ。この長さをだいたい65から70センチぐらいで作っていきます。だいたい女性ものの M か L であれば65から70ぐらいで大丈夫かと思っています。肩幅が狭い方はちょっと短くして、広い方は少し長めにします。私は今回70センチぐらいで編んでいきます。で、ただ70センチにしようと思っている場合、この鎖の状態よりも細編みを編んでいく状態はちょっと変わってきます。なので70センチ
作りたい長さと、あと余裕分として10センチぐらい。私は70センチ作りたいので、80センチぐらい鎖を編んでいきます。このまま鎖を編んでいきます。鎖編みを約80センチ編んできました。まだ数は数えていません。このまま1段目を編んでいきます。細編みをするので、鎖をもう一つ戻って2つ目に細編み。表からではなくて裏返して、この糸が盛り上がっているところ、ここに細編みをしていきます。針から1、2、2つ目に細編み、で1つ目に、で隣にも細編み、次もこのまま細編みを続けるんですが、端まで編まずに好みの長さまで。これから編む細編みの長さはこの部分になります。これをだいたい65から70センチぐらいを目安にして、もうちょっと狭くしたり広くしたり好みの長さにします。だいたい65センチぐらい細編みを編んで、首元に当ててみて、この長さを決めます。細編みを70センチ編んできました。今回の模様編みは3の倍数プラス2で編んでいきます。なのでこの細編みを3の倍数プラス2に合わせます。ぴったりにはなっていないので、少し増やすか減らすかして3の倍数プラス2の細編みにします。私は70センチは少し長いようだったので、少し減らして107、長さで言うと167センチ、これぐらいでやっていこうと思います。で、余分な分はほどいておきます。で、この状態で2段目を編んでいきます。で、この分はほどいて、で、後で始末します。2段目を編んでいきます。まず鎖を3つ、1、2、3。この鎖はちょっとだけきつめの方がいいと思います。裏返して、でこのマーカーがついているところ、この鎖の根元の隣から数えます。1、2、1つ飛ばして2つ目に長編み、 V を作っていきます。長編みの次は鎖、同じところに長編みを1つ、これで V ができました。この2段目はずっと V を作っていきます。足元2つ飛ばして3つ目に長編み、ここでは1つだったんですが、これからは2つ飛ばします。1、2、3で、また
鎖一つ V を作ります。これで V。次からまた同じように編んでいきます。足元2つ飛ばして編んでいきます。1、2、3。で、同じとこでまた1、2、3。鎖で、このまま V を端まで編んでいきます。2段目の端まで来ました。足元1つ飛ばして2つ目に長編み、マーカーがついているところ長編みをします。で、この長編みも鎖3つも少しだけきつく編んでいます。裏返します。次はこの三角に針を入れて長編みを3つ。まず1つ目、同じところに2つ目、同じところに3つ目。これで長編みが3つ。次からも同じようにこの三角に針を入れて長編みを編んでいきます。で、次も3つ。で、次も3つ、次も3つ、端まで編んでいきます。3段目の端まで来ました。最後は下の鎖の下から3つ目、3つ目の鎖の上が2本、下が1本の位置に針を入れて長編みをします。1、2、3で長編み。これで3段目が終わりました。次は4段目、鎖3つ裏返します。で、鎖の根元の隣、下の長編みを見ると1つ目の長編みの上、ここに長編みを1つ、これで鎖と長編みが1つ。次は鎖を1つ、四角を作ります。足元1つ飛ばして2つ目に長編み、で、次も長編み、これで四角と長編み2つ。今回の四角は長編み2つで作っていきます。また四角を作ります。鎖1つ、足元1、2、長編みは2つ。こんな感じで編んでいきます。また四角を作ります。鎖1つと長編み、
また長編み、長編み2つになったら鎖1つで四角を作ります。こんな感じで端まで編んでいきます。四角を編んで端まで来ました。長編み2つの次はまた四角を作ります。1、2、四角ができました。最後はこの鎖の下から3つ目、長編みをします。でこれで4段目が終わりました。次は5段目。5段目はこの部位を作っていきます。この3つで1つのセットになっています。また鎖を3つ裏返します。で次はこの四角に針を入れて部位を作っていきます。まず長編み、鎖、同じところに長編み、これで部位ができました。次も四角に部位を作っていきます。長編み、鎖、長編みで、こんな感じで繰り返していきます。これで端まで編んでいきます。端まで編んだらここに長編みで鎖3つ、次はこの長編み3つ、その次はこの四角、これを繰り返していきます。でしばらく編んでから次はここが肩のラインで反対側を編んでいきます。ちょうど切りのいいところまで編んだら鎖を編んで襟ぐりを作っていきます。7段編んできました。もっと長く編んでいくんですが、一旦休んで鎖を編んで襟ぐりを作ります。で今まで編んできた方向、この上下を逆にします。でこの部分は細編みで、糸は切らずに休めておきます。で細編みを見て表の方を表にします。こっちは裏、表を上にしてでマーカーをつけます。これは襟ぐりの端になります。好みの長さにします。私はちょっと広めの方がいいかなと思うので、だいたい30センチ。マーカーをつける位置はこの V の足元の細編み、 V のところにマーカーをつけます。こっちも V のところで、 V と V の間は30センチ、端は約18センチ、こっちも同じで、これから鎖を編んでいきます。この鎖の長さは3つ選択肢があります。まずここを編んだ時と同じ鎖の数、同じ数で鎖を編むと前後同じ数の開きになります。2つ目は
この全体がもう少し狭くてもいいかなと思った場合、その場合は今編んできたところを前身ごろと考えて、次から編む分を後ろ身ごろと考えます。で、今回前身ごろを後ろよりも少し広く開けたいと思っています。これを前身ごろと考えるとすると、後ろ身ごろはここよりも少し短くなります。こんな形になって、ここに少し短めの鎖、短めにしたいときには短めの鎖で、反対に今編んできたサイズ感よりももう少し長めでもいいかなというときには鎖を長くします。今まで編んできた部分を後ろ身ごろ、これから編んでいく部分を前身ごろと考えて、少し長めに鎖を編んでゆったりとした前身ごろを作っていきます。私は今回これを後ろ、これから編む部分を前身ごろとして少し長めに鎖を編んでいきます。全体的に長めにするときには鎖を長め、短めにしたいときには鎖を短めという感じで編んでいきます。鎖編みをしていきます。細編みが表の方を上にします。で、マーカーのところ、マーカーは V の真ん中についています。針を入れて、新しい糸一回結んであります。で、引き抜いて、ここから鎖を編んでいきます。まず一つ目、この一つ目にマーカーをつけておきます。次は二つ目、三つ、四つ、五つ、六つと編んでいきます。鎖編みをしてきました。この長さはお好みなんですが、鎖の数は3の倍数プラス2にします。私の場合はこのマーカーとマーカーの間は47、鎖は56、この V が3つ分増えることになります。この幅がこっち、この分だけ増えることになります。で、私はこれぐらいでやってみます。もうちょっと広くても大丈夫です。で、まず最後の鎖にマーカーをつけます。この最後の鎖で、鎖がねじれていないか確かめます。で、ねじれていなかったらこのままマーカーのところ、ここに針を入れて引き抜いて、で、これでつながりました。もう一度鎖一つを編むようにして糸を切ります。で、ここで一旦頭を通してみて、好みの広さであることを確認します。端の細編みに細編みをします。で、新しい糸を引き出して鎖を一つ、根元に細編み、隣にも細編みで、次も細編み、一つの細編みの上に一つずつ細編みを編んでいきます。で、この鎖の根元まで編んでいきます。鎖編みの手前まで来ました。この鎖の出ている細編みにも
細編みを1つ、次はマーカーをつけたところ、ここに細編み、裏返してこの裏山細編みをしていきます。次も細編み、次も一つの鎖に一つずつ細編みをしていきます。でこのまま細編みを編んで、このマーカーの手前まで編んでいきます。反対側のマーカーのところまで来ました。マーカーのところにも細編みをします。これが最後の鎖。次はこの鎖の出ているところ、ここに細編みをします。でさっきの結び目を引き締めてからまた細編みを続けます。こんな感じで細編みがつながっています。で細編みを端まで編んでいきます。端まで編んできました。下と対称になるように編んでいくので、次は V を編んでいきます。さっきと同じように鎖を3つ裏返します。足元1つ飛ばして2つ目、2つ目は下の V と同じところ、でこれで V ができました。次は足元1、2、3つ目に V を作ります。これも下の V と同じライン、次も下と同じラインに V ができていきます。でこのまま鎖編みの手前まで V を編んでいきます。鎖の手前まで来ました。また足元2つ飛ばして3つ目、3つ目はこの V の同じラインになっています。1、2、3、こんな形になっています。ここからはこの鎖の上に細編みを編んだところに編んでいきます。また足元1、2、3、次も1、2、3、このまま V を編んでいきます。ずっと V を編んでいって反対側の付け根まで来ました。また足元1、2、3、3つ目は下の V と同じラインになっています。こんな感じで同じラインに V ができました。次も足元2つ飛ばして3つ目 V を作っていきます。端まで編んできました。端では足元1つ飛ばして2つ目に長編みで、次はこの
長編み3つ、今までと同じように鎖を3つ裏返します。この三角に長編みを3つ、でこれで端まで編んでいきます。端まで編んだら、ここでまた鎖3つ、今度はこの四角を編んでいきます。でこれを繰り返してしばらく編んでいきます。でこっち側もこっち側もそれぞれしばらく好みの長さになるまで編んでいきます。前身ごろと後ろ身ごろそれぞれ48センチ編んできました。同じ糸で編んでいる場合には42段。次は細編みで1周します。細編みで1周するんですが、袖ぐりになる部分、こことここにマーカーをつけます。こんな感じでここを縫い合わせて、この部分を袖ぐりにします。それとスリットを作る場合、ここにもマーカーをつけます。私はこの肩のラインから測って約24センチ、ここにマーカーをつけました。で縫い合わせる部分、ここは12センチ、裾までは12センチ、この部分は縫い合わせないでスリットにしようかと思っています。これはお好みで全部縫い合わせても大丈夫です。でこの位置にマーカーをつけておきます。私はこれぐらいが無難かと思っていて、これはこの長さの半分が袖ぐり、その半分が縫い合わせる部分とスリット、これを目安にしてもらって好みの長さにします。でマーカーをつけていきます。で肩のラインから24、12、12で次は細編みをしていきます。でまた最初の細編みを見て表を上にします。上にした状態で細編みを編んでいきます。どちらから編んでも大丈夫です。でこの脇の縫い合わせるところ、ここから始めていきます。この部分、次は縫い合わせる部分の途中からスタートします。この部分の途中から、ここには長編みがあります。この長編みに細編みを2つ、次も2つ、次も2つ、このマーカーをつけた袖ぐりになるとこ、ここは縮めて編んでいくのでちょっと違うんですが、それ以外は長編み1つに細編み2つずつで編んでいきます。新しい糸、糸を出して鎖を1つ、細編みをしていきます。で1つ目にマーカーをつけておきます。同じところにもう1つ、これで1つに2つ、次も2つ、次も2つ、で次はマーカーのところ、ここから袖ぐりに当たる部分を編んでいきます。で今回は少し
縮めて編んでいきたいので、細編みを1つ2つ1つ2つ1つ2つと編んでいきます。で、このマーカーのところ、細編みを1つで、このマーカーを付け直しておきます。次は2つ、次は1つ、次は2つ、次は1つ、2つと編んでいきます。で、この時の細編みは少し広がってしまうと思うんですが、ちょっと広がりすぎないように気をつけながら編んでいきます。で、このまま肩のところ、ここまで編んでいきます。肩の上のところまで来ました。今細編みを2つ、次は1つで、ここにはこの細編みに1つ、次のこの細編みにも1つで、次また1つ2つ1つ2つと編んでいきます。1つと続けていきます。マーカーのところまで編んでいきます。袖ぐりが終わる部分のマーカーのところまで来ました。今細編みを2つ、次は1つで、マーカーを付け替えておきます。で、次からは1つの長編みに2つ、次も2つ、このままこのマーカーも通り越してこの角まで編んでいきます。こっちで見ると今ここまで編んでいきます。端まで編んできました。ここが裾になります。最後の長編みに今までと同じように細編みを2つ、この長編みの上のところ、ここに細編みを2つ、まず1つ2つ、これで角ができました。次から1つに1つずつ細編みをしていきます。まずこの長編みの上、次はここ、次はここ、このまま次の角まで細編みを続けます。全部一つに一つずつ編んでいきます。裾を編んで角まで来ました。この長編みのそれぞれに細編みを一つずつ、今までと同じです。一番端ではこの鎖の下から3つ目、ここに細編みを2つ、まず1つ2つ、これで鎖の1、2、3、3つ目に細編みを2つ、次からまた脇の部分を編んでいきます。
この鎖の隣に細編みを2つ、この部分1、2で、次も同じように細編みを2つずつ、次も2つで、この長編み1つに細編み2つずつをずっと編んでいて、ここも通り越してここまで続けていきます。裾を編んできて、今角を編んで、次はマーカーのところ、ここまで編んでいきます。でマーカーのところまで来たらさっきと同じです。マーカーのところには細編みを1つで、1つ2つ1つと編んでいきます。これでぐるっと1周します。1周編んできてスタート地点まで戻ってきました。最初の細編みに引き抜きます。でこれを1回鎖を編むようにして糸を切ります。で次は脇を閉じ合わせていきます。また表を上にして、ここが袖ぐりになる部分です。ここはスリットなくても短くしても大丈夫です。その間のこの部分を縫い合わせていきます。でこの幅もお好みで大丈夫です。でここにはマーカーをつけてあります。私はこの長編みに細編み2つしたうちの裾に近い方にマーカーをつけています。こっちもこの2つのうちのこっち側で、とじ針に糸を通して少し長めに糸を残して、こういう感じで縫っていこうと思っています。この細編みの上の部分で、こっちもこの細編みの上の部分で合わせます。でこの部分は力がかかるので2回ぐらい糸を通しておきます。でこれ以降はこういう感じでこれでマーカーのところまで縫い合わせていきます。マーカーのところまで縫ってきました。最後もここも 2,3 回糸を通しておきます。
で、あとは裏で留めておきます。反対側も同じように縫い合わせていきます。最後に袖を作ります。こんな感じの袖を作っていきます。同じ色で作っても大丈夫です。で、脇に当たるところ、今表が上になっています。で、ここが縫い合わせたところで、脇の下、ここに針を入れます。この縫い合わせた糸のところに入れようと思っています。で、新しい糸で、糸を引き出します。鎖を一つで、今回は一つの細編みに一つずつ細編みをしていきます。ただこのスタートしたところと最後だけ少し数を少なくして斜めの形になるように編んでいきます。まず今鎖一つ、根元に針を入れて糸を出します。これは細編みの途中、次も細編みの途中をします。ここに針を入れて糸を出していきます。これで細編みの途中が2つ、これを一度に引き抜いて2つが1つになりました。で、マーカーをつけておきます。次からは1つに1つずつ細編みをしていきます。で、ぐるっと一周編んでいきます。ぐるっと編んで、肩のところもずっと一つに一つで、スタート地点まで戻ってきます。細編みで一周してきました。最後はこことここで減らし目をします。まずここから糸を出して、次はここが始めたところ、この隣になっています。ここに針を入れて糸を出して一度に引き抜きます。これでここでも数が減りました。で、最初の細編み、ここに引き抜いて、これで1周目が終わりました。で、次は2周目、鎖を1つ、根元に針を入れて、このまま隣引き抜いて数が減りました。次から一つに一つずつ、これで一周します。2周目を編んできました。最後はこことここで減らし目をします。ここは細編みの頭、ここは引き抜いたところ、引き抜いたところなんですが、ここからも糸を出して
これで減らし目をします。最初の細編みに引き抜きます。これで2周目が終わりました。次は3周目。3周目は2周目と全く同じように編んでいきます。鎖1つ、根元に針を入れて糸を出します。次、隣からも糸を出します。これを一度に引き抜いて減らし目。マーカーをつけておきます。次から1つずつ2周目と全く同じように編んでいきます。最後は今したのと同じようにこことここで減らし目、こことここは最後の細編み、ここは前に引き抜いたところ、こことここで減らし目をして最初の細編みに引き抜きます。こんな感じで3周目を編んでいきます。次は4周目。私は4周編んだのでだいたい1.2 センチぐらい。この幅もお好みで好みの感じにしてください。で、4周編んだら最後に糸始末をします。4周編んできました。最後もこことここで減らし目をします。まずここ、次はここで引き抜いて、でこのまま糸を切ります。で最後の細編みから糸を抜いてとじ針で始末します。で針を入れるのはこの一つ目の細編みではなくて、その次隣に針を入れます。1、2で手前から向こうに針を入れて、これが最後の細編み、上から針を入れます。でこの大きさを揃えます。で裏で何回か行ったり来たりしてほどけないようにします。他の糸端も隠して終わります。こんな感じに出来上がりました。襟ぐりは広くて浅め、首元が一番綺麗に見える形にしました。でそれは白も合わせてとても爽やかに見える配色にしました。それとここを少しだけ縮めて編んだので緩やかなカーブになっています。ここはあんまりギュッと縮めすぎるとちょっと可愛すぎて合わせるのがちょっとやりにくそうだったので、さりげない感じでちょっとだけ縮めて編んでみました。ここを少し縮めるだけでとっても可愛いラインになりました。で全体的には横幅は約66センチとこの部分に風が通って
夏にはとても涼しくなると思います。縦は48センチと少しだけ短くなっています。で、あまり極端に短くないのでパンツにも合わせやすいです。模様編みはエレガントすぎずカジュアルすぎず使いやすい感じになっています。でサイズは上から下までは48、横幅は66、襟ぐりは65、袖は2センチの17センチで、このブルーは 320g、 40g の玉にすると8玉、白は約 40g、 これぐらい使いました。最後までご視聴ありがとうございました。